険ですので、黄色い点字ブロックの内側にお下がりください。ただいま4号線に到着の列車は急行4号線電車が到着します。到着後のお客様、黄色い点字ブロックまでお下がりください。2号方面は石橋反対側でお乗り換えください。ご乗車の際、足元にご注意ください。4号線到着の電車は急行ひばりが丘金井市県です。乗車ホームが特になり東まで今しばらくお待ちください。